米国のジョー・バイデン大統領とマッカーシー下院議長は債務上限の引き上げについて基本合意を達成した。この決定により、市場で懸念されていた米国のデフォルトの危機が回避される。新型コロナウイルスの影響により、米国の財政が急速に悪化し、債務残高が法定上限に達するという事態が生じていた。一部報道によると、この合意には低所得者向けの食料支援プログラムの支給要件を厳格化することが含まれているが、メディケードの新たな就業要件の導入については合意に至らなかった。これはバイデン政権がインフレ抑制法に含まれていた IRS の増強に関する項目に影響を与える。今後の注目点は議会での審議であり、このプロセスではマッカーシー下院議長の交渉スキルが試されることになる。また債務上限の引き上げは一時的な措置で、2024年11月の次期大統領選までの期間をまたぐこととなる。この交渉の過程は市場と外交に混乱をもたらし、米国の統治能力に疑問を投げかける結果となった。フィッチレーティングスは米国の格付け見通しをネガティブに引き下げ、バイデン大統領は G7 広島サミットに関連するアジア諸外国の訪問をキャンセルするなど内向きな態度を示した。日本経済新聞社の世論調査によると、次回衆院選での投票以降は自民党が 36%、 公明党が 3%、 日本維新の会が 16%、 立憲民主党が 10% となっています。世代や地域による違いも見受けられ、18-39 歳では自民党支持が 43% と全体平均を上回り、関西圏では維新の支持率が自民党を超える 36% を記録しました。また無党派層の中では自民党が 16%、 維新が 9%、 立民が 6% となっています。衆院解散総選挙の時期については年内に解散すべきだとする声は全体の 28% で、解散を急ぐ必要はないという意見が最も多い 53% を占めました。自民党の一部では早期解散を期待する声がありますが、野党側が選挙体制を整える時間を確保しにくいとの見方もあります。また首相の長男である翔太郎氏の行動についての批判も与野党から上がっており、首相は厳重注意したと述べています。自民党の菅義偉前首相は、解散総選挙は政治と行政の空白を生むことになると述べ、その時期ではないとの見解を示しています。イオンは東京、埼玉、愛知の1都2県から始めて全国に展開するキッチンカーのリース事業を立ち上げます。主にショッピングモール内の飲食店での混雑緩和を目指し、休日の昼間に店外での飲食の選択肢を増やすことを計画しています。初期段階では4台のキッチンカーを3つの施設で提供し、その後全国の大型モールやアウトレットに展開予定です。リース料金は業態や販売品目に応じて個別に決定され、利用者のニーズに応じてテナント以外にも対象を広げる予定です。また新型コロナウイルスの影響で飲食店の需要が急増している中で、この取り組みは混雑の緩和だけでなく、テナント企業の出店意欲を引き上げる効果も期待されています。この新事業により、イオンはキッチンカーのリース業を手掛け、より広範な顧客基盤を開拓することを目指しています。